石黒宗麿氏に学んだ刀法を生かして宝来寺鉄釉を生み出し、鉄釉陶器で人間国宝に認定された清水宇一氏。土と釉薬のこだわりから生まれた作者の代名詞である宝来。白釉が流れ飛び散って重厚な形式に動きをもたらし、岩を打ち砕く波のような雄大な景色の茶碗になっている。作者晩年の制作とは思えないほど躍動感あふれる作品です。